どうもゆうたです、今回はですね、久しぶりにちょっと愛車紹介シリーズということで、久しぶりに川本さんに出てもらってます。皆さんお久しぶりです。昔あの WLX をお会いしてしまった川本でございます。川本という感じでね、元 VAB 乗りで多分結構僕のチャンネルの方知ってる方いると思うんですけど、なんと GR86 に乗り換えましてね、去年の10月で、なのででも6ヶ月ぐらいで6ヶ月ましたね。 GR86 の RC です。 RC お金ないんで一番安いやつをまあ買わせていただきます。ラジオコントロール、はい、ラジコントロールかそういう感じで、色が珍しいですね。そうです、ブライトブルーで、ブライトブルー、僕が頼んで少ししたらなんかブライトブルーが注文できなくなったみたいな話も聞いてたんで、じゃあレアですね。レアですね。もしかしたら希少価値の高い、はい、という感じでちょっとじゃあ見させてもらいます。どうぞどうぞ。変わってるとこ、なんか車高低いですか。これ車高はちょっと低くしてありますね。車高調入ってます。スペンションが HKS のハイパーマックス R というやつが R 入ってまして、はい、でもほとんどそのままあの吊るしの状態でついてる感じですね。キャンバーも結構フロントついてそう。フロントはですね、3度半とか4度ぐらい。3度半4度ついてるみたいな。おお、ついてますね。タイヤがねすぐ削れちゃうんで。ああ、そうっすよね。あんまり持ってないですけど。これホイールはアドバン。アドバンの TC4。TC4。で、はい、9.5J で、はい、ピンセットが40。で18インチですね、はい、タイヤが255、355、35の18がついてまして、街乗り用タイヤなんでちょっと、うん、そんなでも引っ張りに見えないですね、255なの。そうですね、結構86だとなんか9.5に255が定番なんで、定番っていうふうに言われてるみたいで、265だともうかなり当たっちゃうらしいんで、あ、内側とかも外側、リアがきついですかね。やっぱリアはちょっときついですね。これはこれでも当たってないですか。うん、普通に走ってる分には当たらないですか。はい、全然僕飛ばせないのでタイヤも多分この辺とかも後も全然ついてないと思う当たってないと思います。ギリギリ、まあ、車検はちょっと対応したいようになっちゃう。あ、うん、まあ際どいですもんね、はい。ブレーキも大きいの前後入ってます。そうですね、これは普通の GR GR のキャリパーですね。オプション的な感じですか。オプションですね。2ピースローターでフロントのこれ、あ、4ポットか。そうですね、エンドレスのエンドレスパッドですか。そうです、ブレーキパッドに書いてますね。ここのゴムが普通のやつよりなんか覆いかぶさってる気がする。ゴムは大事ですから。ゴム大事漏れちゃまずいから。漏れちゃまずいから。あれ、このミラー黒いんですけど、これ元々ですか。元々黒ですね。全くそうなんフルノーマルで買ってるんで。開いてますからちゃんと。あ、そこ、はい、開いてるんだ。あ、本当だ、開いてる。VAB は開いてなかったよね。VAB 開いてない。開いてないっすよ。開ける人はいますよ、ね。先端どっかにいたね。開ける人。ここも開いてんじゃなかったっけ？これは違うんだけど、いや分かんない。どうなんでしょうか。穴があるとやっぱこう入れたくなっちゃう。確かに。塞いとかないと。それかゴムつけるかとな。男らしいっすね。責任ちゃんと取らないと。そうそうそう、男は。あ、マフラーを。HKS のスペック L2。スペック L2。はい、うん。結構うるさいですかね。いや、アイドリングがどうしても86ってなんかバルブの関係でうるさいんですけど、はい、温まったらもうかなり静かですね。じゃあ最初だけですね。はい。
系に変わってますね。RSG かな。そうですね、レカロ。一応、まあ、ボディ色の青を頼んで。ああ、いいっすね。はい、合ってて。で、RC ってことなんで、どこがあれなのかな。シフトノブが。シフトノブが違うのか。うん、なんかメッキとかもない感じなのかな。あとはエアコンとかは全然普通で、元エアコンで、確かこの方からはこの辺に差がないんだよね、確かね。かっこいいね。メーターも液晶メーターだしね。はいはい、はい、うん、あれだからオープニングを、おー、ぐるぐるしてるね。うん、おー、で確かトラックモードにするとメーターのデザイン変わるんだよね。あ、そうなんだ。真ん中のセンターコンソールが押しするとね。RC だとデフがなんかフルノーマルで、うん、はいはい、RC 以外だと何つうんですか。あ、トルセンが入ってるのか。トルセンが入ってるんだけど、今回の RC はあのデフが共通らしいから、RC は全然結構ね、お得らしいっすね。あ、そうなんだね。まあ内装もね、特にこだわんなければ別になんか、そうだね、チャッチとか思わなかったですか。あの、なんか一番高い RZ かなんかはなんか内装になんか赤い、あ、ステッチみたいな、ステッチが入ったりするのかな、確か。シートがこっちの純正シートは違うの。純正シートはね、確か全然違ったと思う。結構質素だもんね。そうだね、色合いもファブリックの、うん、まあ、変えちゃう人にとっては。でも結構純正でもゴールド感は、ゴールドありそうだね、うん、ここある。サイドとか結構かっこいい。こう全然とか、正直しっかりしてる。ちょっといじる人はこれで、そうだね、走り屋はもう、そうそうそう、どうせ買えちゃうから、RC 買った方が絶対お得だよね。で、エアコンもついてて、うん、まあ、オートエアコンのこの見た目で、あとスマートキーもある、プッシュスターターもあるし、はいはい、まあ、競技ベースっていうにはちょっと十分すぎるぐらいの。確かに。私はね、あった方がこういう装備は好きなんで、走る車で。あ、結構。テレスコと、テレスコと、チルト。チルトも、結構動くね。そうだね。やっぱね、ツードアクーペとはいえどちゃんとドアにもね、うん、ドリンクホルダーもあるし、うん、ここを開ければ、なるほど、なるほど、カップホルダーもあると、ちょっとこの十分ですね。細いけどね。そうだね。うん、自分よりも。そうだね。俺のが不定かな。あ、まあそれそうだろうな。ガタイを見ればわからない。エンジンルームを見たい。はい、ちょっとだけよ。じゃあ、あれ、なんだこれ。 HID か、これ。この箱、これは HID だね。 HID っぽいね。これ確かフル LED だと思いますけどね、この車は。確かに。あ、これコトブキカルビタジオって書いてありますね。達筆すぎる。何ですかこれは。これちょっとね、俺川本さん来て、ちょっとこの後肉食いたくて持ってきちゃいました。あ、そうなんだ。はいはい、嬉しいけど。エンジンルームにどうやって突っ込んだんだ。俺持ってたし、これね、あの冷凍なんで、ちょっとあれか、はい、解凍したいなと思って。すぐ風から。そうなんです。風場とかよくこうやって WRX のエンジンでさ、あ、やります、やります。こうやってあの段取ってる人たちいるよね。インタクーラーの格好で。そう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 、そんな感じね。はい、というあのこちら案件のお肉をねちょっといただきましたんで、ありがとうございます。ちょっと持ってきました。ありがとうございます。これね、こう、うまそうでしょ、これ。さすがに美味しそう。やっぱ肉系 YouTuber は違いますね。そう、肉系だから俺、うん、食べる系なんで、このこれですよ。美味しそうですね。そう、これあのタレ味、味噌味、プレミアム牛ハラミっていうね、
多いね。食べ比べセットっていう食べ比び、うん、噛んじゃったけど、カルビが混ざっちゃってるから。そうなんです、ちょっともう食べたすぎて。あ、いいですね。うん、そうね、いい感じで回答できたんじゃないですか。そうですね。じゃ あ、 早速食べ行きましょうか。行きましょう、いただきましょうか。で、エンジェルは、あ、そうだね、別に何もないんで。いや、確かに俺ら腹減ってるけど。腹減りすぎてちょっと。あと、あの概要欄にね、これ見ると、あのクーポンもね、僕の方で、あのあるんで、僕の概要欄から行くと、あの割引で買えるんで、皆さんちょっとお願いしますね。はい。で、特に変わってるとこはあんまないみたいなんですけど、 H ケースのなんかカバー、これカーボンだったっけ。へえー、いや、なんか預けたら勝手についてる。こっちもなんかカーボンのお得意様。WRX の頃からもういくらつぎ込んでるかわかんないんで。あとはまあ車高調が変わってたっけ、それぐらいですね。まあ意外とキャンバーがもうあれですもん、完全にこれ以上倒せないぐらいセットされちゃってますからね。確かにマックスで。これ FA エンジンとかのいいね、上置きのね、うん、いいね、うん、オイルフィルターが。ただね、やっぱプラグはね、横ですよね。まあすげえだね。結構で意外とスカスカで、スカスカでもないか、思ったよりか最近ね、うん、カバーがまあね、最近の車にしてはスカスカかもね。もしかしてでもヤンキー本はつかねえな。ああ、いつの時代だ。違う場所につけるしかない、ね、違う場所につけるしかない。なんかタワーバーみたいなのも入ってるし。そう、ね、まあ、前の方も確かあったよ ね、うん、この辺は結構ね、流用できる部品も多いっていうの聞いたんで。でもバッテリーサイズでもでかいんだろう。でかいね、結構。冬場も安心。うん。なるほど。なるほど。ミッションもここから見えて。なるほど。じゃあここで試乗会ということで、リュウタと私と3人で。ちょっと私たちはちょっと後ろに失礼させていただいて。めちゃくちゃ狭いですからね。すごいですね。よっこい、小一。いや、つら飛んじゃった。すいません。あれが。いや、どう？いや、やっぱいいっすね。スポーツカーの後部座席ってのはなかなか。まあまあそうですよね。まあ私そんな身長ないんでね。うん。まあこれでもね、一応170ぐらいはあるんですけど、あまりにもユタがでかいだけで。あれ、ママのお腹の中の気分って感じ。そうだね。思い出すの。ママのお腹の中のができんじゃねえかこれ。なんだろうな。この身長で頭がもうきつい。ああ。もう。確かにね。あとで暑い、あのもう窓が上で、これはやばいですね。多分ね、靴を取って、あ、靴脱いだ方がいいってことですね。脱いであぐらした方がいいと思う。じゃないと助手席が確かに下がらないんですよ。カンクでも体が硬いからね。エコノミー症候群より死んじゃったりしない？86症候群になっちゃう。死んじゃうんじゃないの。じゃあ私は後ろからちょっと撮影していただいて、させていただいて、どこまで下げてみる？え、OK です。はい、えよ、これ86症候群だね、これ。まあ、まあぶっちゃけた話ですけど、後部座席も完全応急用ですね。ね、オートって押せばいいんじゃない、右側の。ちょっと待って、これでね、東京から大阪まで行けって言ったらなかなかしんどいよこれ、うん、いやちょっとだから使わないですね、ほとんどね。俺昔 CPV35 のスカク乗ってたんですけど、4人乗りじゃないですか。後ろ友達に乗っけて大阪旅行とか行ってましたよ。狭いんすか。いやでも、いやでもスカイラインだからね、まだ、うん、全然乗れる、やっぱスカイラインは、うん、スカイラインとかインテグラって結構乗れるもん ね、 あ、確かにね、うん、クーペでも86とか GTR とかすごい狭いもんね、後ろ、うん、早速ちょっと、昔はなんかここはね、ドリフトでね、よく来てた人いるらしいっすよ。あ、そうなんですか、うん、結構クネクネしてますもんね。そうなんですよ、ここ道変わりましたもんね。変わった変わった、だいぶ気持ちいい。今僕らみんな90キロ台なんで。そうだから280キロぐらい3人でねウェイト乗せてるんですけど、乗せてるけど、でも動きが軽い、そこそこ動きがなんかコーナーとか入っていく感じがやっぱ違うもんね。なんか多分視点が違うんだろうね、ドライバー。 FR ならではね。そうね、なんか
まあ、俺が後ろに乗ってるからだいぶトラクションもかかるはずなんで確かに。イニディじゃん。イニディ。ちょっといいやろ、タイヤの摩耗も気になるかもしれないけど。ここよくね、グイッと曲がっていける。結構。はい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 。後ろのアウディが意外と。イベント録画開始されちゃってる。それは大イベントだな。結構ね、加速いいよね。いや、トルクありますね。そんな3000回転ぐらいなのに。トルクありますね、めちゃくちゃ。動きが軽いな、やっぱりなんか。オートライトもついて。そうなんです、消せないんですよ。あ、消せないんですよ。最近の車はね、オーとかオンしかないですから。そうなんですよ。止まった時しかオフできないから。でも、ハイビームアシストないですね、これは。あ、そうなんですね。後ろの席もホールド感があってね、やっぱそこはスポーツ感で、やっぱ4人乗りでセンターにコンソールもあるし、うん、ちょっと踏んでみます。トルクがなんか結構上まである感じがする。押してくれる。なんか前期にスーパーチャージ入れたぐらい速いらしいですから、ね、やっぱそうなんですね。あ、この下のトルクあるな。3000とか。そうなんだけど、結構ね、分厚いし、安いカルビとかってなんかペラペラなイメージあるけど、いいことです。そうか。なんか普通にうまそう。いいね、やっぱり。じゃあやっちゃいましょうか。どれから食べますか。カルビいきますか。カルビいきます。まずはやっぱカルビ。カルビですね。このタレっぽいのから。ジュージューと。ジュージューと。
それも買えばいいね。あ、はい。うん、匂いが結構いいもんね、うん、いい匂いする、うん、どんどん行くね、もうどんどん行きますよ、どんどん行くね、多分まさかね、車系 YouTuber なのにお肉の案件来ると思わないよね。いや、違うよ、もう肉系 YouTuber、 もう肉系か、そうだよ、もう筋肉筋肉系 YouTuber でやっていくしかない。ただやっぱ肉系 YouTuber ならやっぱ赤い肉食えなきゃダメだよ。赤い肉、まあ、やっぱ肉はレアだよね。カミ君いつもよレアなんだもん、焼肉行ったら待てねえからね。そう、俺よく焼き派だからさ。僕もそうです。そう、僕も肉焼かないし、うん、よく焼き、ユッケとか食べられない。あ、生もダメですよね。生は夜だけにしてっすよ。夜かビールかどっちか。そうだね。いいよ。いやいやいや、楽しみに。僕はもうね、ユーチューバーさんから言って実食してくれないですよ。うまそうだね。いや普通にうまそうです。カルビでやるとさ、ちっちゃくなっちゃう。そんなことないもんね。全然大きさ保ってるわ。しっかり。うまそうだね。もう大丈夫だな。これだね。腹ペコだよ。腹ペコ。よし。これちっちゃい。はい。あ、すいません。はい、これから家庭取りますから。どうぞ。じゃあまず第一。取っちゃう、取っちゃう、うん、赤もそこ取ってください。これがタレか、もうタレなくていいんだよ、このままで。そうですね、味付いてます、はい、実食、いただきます、実食いただきます。うん、うまっ、うまい、うまい、普通にうまい、うまい、お寿司だけでうまいっすよ、うん、うまいっすね、味付けもうまいね。注文するか、追加で。そうだね、ちょっと柔らかいし、うん、柔らかい、うん、癖とかもないもんね、うん、うまいっすね、普通にうまいわ。うまそうだね、これも。うまそうっすね。これさっきのやつです。いや、肉は多分一緒だけど、味噌、味は違うな。焼いてて縮れないからいいよ。うん、そうっすね。もういけそうか。そうだな、いけそうだね。くそっちゃくなっちゃうもんね。やばい、やばい、やばい、やばいカルビ、やばいカルビ。じゃあ味噌です。うん、うまい、何ですか、味噌もいい、ご飯がどれでも、あ、めっちゃ味噌もめっちゃ効いてるしな、うまいわ。柔らかいっていうのがちょっと高得点だよね。うん、うまっ、素晴らしい。うまっ。次はじゃあハラミで、プレミアムハラミ。柔らかい。うまっ。俺との車と最初にね。うまいね。かっこいいからよ。そうです。めっちゃ垂れねえ。これがどこの名前のくたびだって、これか、ことぶきカルビ多条、どちらのお店ですか、場所は、カルビ
確かにネット通販の専門の多分あそうだ、ね、お店なんで。いけるか。これはいける。はいはい。いいですか。はい、どうぞどうぞ。パラミ。しんどい。これもちょっと違けねえ。なくなってからでもいいって。じゃあすぐだよ、お先に。俺はよく焼き派。これよく焼きで。うまいな、絶対。一個だけ、ちょっと行こうかな。行きます。これだけちょっと今。ハラミ大変地味でございます。噛み切れるもんね、うん、そうだね、うん、うまっ、めっちゃ柔らかい、柔らかい、マジで、うん、マジで噛み切れる、マジで噛み切れるの好きやった、うまっ、なんかもう箸で持った瞬間にわかる、うまいね、うまいわ。くねくねしてねえの。やすい。ね。うまい。うまいっす。という感じで、あの皆さん概要欄に貼ってあるんで、ちょっと気になる方はちょっと買ってみてください。他の食べ物案件もお待ちしてます。ことぶきカルビ多城さん。という感じで。あとはちょっとゆっくり楽しみますんで、以上になります。ではでは。